開きますよ。やっていきましょうか。はい、はい、ではですね、今回、亀井さんとオンラインセミナーをやっていきます。今回は派生の、そうですね、商品の、まあ、リサーチの深掘りの、まあ、コツというか、うんうん、はい、こちらをまあ解説していきたいなと思います。はい、はい、ではよろしくお願いします。はい、いいですか。じゃあ、はい、あ、コメント、なんか質問など随時ありましたらコメントお願いします。では、まあ、商品の深掘りについて、まあ、解説をしていきます。まあ、商品の深掘りというのは、まあ、その、まあ、連想ゲームみたいなもので、まあ、例えばその、リサーチして見つけた商品をですね、まあ、どんどん深掘りしていくことで、まあ、どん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 派生していくと、まあ、1つの商品が、まあ、本当そこから10個20個と商品が見つかっていくことっていうのが、まあ、結構あるので、まあ、そちらの方法をですね、まあ、解説をしていきたいと思います。で、まあ、今回は、まあ、いつも僕は、なんていうんですかね、こういうのの例えを、いつもドラゴンボールでしてたんで、まあ、毎回毎回ドラゴンボールだと、まあ、あれかなと思ったんで、今回はちょっと旬なやつですね、スター・ウォーズで、例えをしていきたいと思います。で、まあ、そのスター・ウォーズとかドラゴンボールとか、まあ、あと前回の、まあ、セミナー見ていただいた方は前回はゴジラとかでやってたんですけど、まあ要はその、まあ、スター・ウォーズもドラゴンボールもゴジラもリサーチしていくと、まあ、本当簡単に見つかる商材なんですけど、まあ、なぜ入り口をそこにしているかっていうと、深掘りが浅いとスター・ウォーズって、まあ、全然もう本当誰でも見つかるような商品なので、ちょっと待ってくださいね、ちょっと待ってください、音声が20っていうので、ちょっとチェックしてしまって、そうですね、スター・ウォーズで、これをしていきたいと思います。じゃあ大丈夫ですね。大丈夫ですか。はい、じゃあすいません。まあ、そのなぜこうスター・ウォーズとかドラゴンボールとかゴジラとか、まあ、そういうので例えてるかっていうと、
まあ、その彫りが浅いとスター・ウォーズとかってもう本当にもうめちゃくちゃグッズの数があるんで、まあ、要は当然誰の目に誰が探してもすぐたどり着くで、まあ、その誰が探してもすぐたどり着くようなところって、まあ、基本的に薄利、まあ、もしくは利益が出ないような商品っていうのも多いんですけど、まあ、入り口スター・ウォーズでも掘っていけば利益出る商品いくらでもありますよっていうのをやっぱりそこは解説していきたいなと思って、でこの方法っていうのはスター・ウォーズじゃないと使えないのかというとそうじゃなくて、まあどんな商品でも使っていける手法なので、まあ、例えば、まあ、あんま映画好きじゃないとかスター・ウォーズ興味がないっていう人でも一応大丈夫な内容になってますんでそこは安心してください。じゃあまず、まあ、スター・ウォーズってすごく、まあ、世界的に人気のある、まあ、シリーズものの映画なんですけど、じゃあまず一番簡単な派生の方法ですね、まあ、一番簡単なのはどういった方法を見ていくかというと、人気のあるキャラクターとかなぜ人気があるのかっていうその人気の原因を探っていくっていうところ、そこがまず一番簡単です。まあ、リサーチして見つかった商品なぜこんな風に売れてるのかっていうなぜっていうののその人気の要因を調べていくのは簡単ですね。でスター・ウォーズの場合だと、まあ、要は魅力のあるキャラクターがいるっていうところですね。まあ、例えば、まあ、ルークだったりダース・ベイダー、ハン・ソロ、カイロ・レン、R2-D2、BB-8、C-3PO ってまあこれ本当一部のキャラクターなんですけど、まあ、こういったキャラクターが人気がありますと。で、まあ、まずここで、まあどうやって派生をさせていくかっていうと、まあ、例えばルークの、まあ、ダース・ベイダーのなんか商材が見つかったとしますよね。でそういった時にまた何でもいいんですけど、まあうんそうだな、まあダース・ベイダーのフィギュアでいいんですけど、まあ、その、まあ、まずダース・ベイダーのフィギュアを見つけたら、まあ、同じ商品が他のキャラで出てないかっていうこの深横に広げていくっていうのをやってほしいんですよね。まあ、ダース・ベイダーで出てるんだったら当然この商品ルークでもないのかとか、 R2-D2 の商品があるんだったら、まあ、BB-8 とかでないのかっていう、まあ、まあ単純にその他のキャラクターで人気がないのかっていう、まあ、これ一番簡単な方法なんですけどので見ていくと、で次に、まあ、そのスター・ウォーズって、まあ、シリーズものなんで、まあ、結構まあそのメインのエピソード1から、まあ、今度9がやるんですけど9、まあ、あとそのローグワンとかハンソロとか、まあ、そういうスピンオフの作品もあるんですけど、まあ、そのリサーチして、まあ、どこの作品にの商品に当たるかっていうのも、入り口がどこの商品でも、まあ、例えばじゃあハンソロっていうスピンオフの作品の商品にをリサーチ最初できたんだったら、まあ、じゃあそのローグワンとかの商品は売れてるのかとか、エピソード1から9の商品で何か似たような商品で売れてるのないのかっていうのを見つけていくっていう形ですね。まあ、人気の原因とそのシリーズもの、まあそのシリーズっていうか、まあ、その関連作品っていう形ですかね。で今度スター・ウォーズって、まあ、そのどんな人が作ってるのかとか、まあ、これは監督じゃなくてもその配給元とか、まあ、そういうのでもいいんですけど、まあ、監督で、まあ、どういうのが、まあ、最初の方はジョージ・ルーカスっていう人が作ってて今はまあ変わってるんですけど、まあ、じゃあそのジョージ・ルーカスが作っている作品で他にヒット作はないのかっていうのを探していくと、まあ、インディン・ジョーンズっていう、まあ、これもシリーズもので結構人気のある、まあ、メジャーな映画に当たるわけですね。で、まあ、そうすると、まあ、スター・ウォーズでこれだけ当ててこれだけグッズが出てると、まあ、それだったらインディン・ジョーンズもなんかあるんじゃないかっていう掘り下げ方ができるっていう形ですね。で今度スター・ウォーズって、まあ、そのまあ入り口は映画なんですけど、まあ、そのどういうジャンルの映画かっていうと、まあ、SF 映画なんですよね。まあ、その未来ものっていうか、まあ、ちょっと非現実的っていうかねの映画のジャンルの映画なんですけど、まあ、じゃあスター・ウォーズっていう映画が SF のジャンルでめちゃくちゃ売れててグッズもすごく売れてると、まあ、そしたらじゃあ他に SF のジャンルで何かメジャーな商品、あ、メジャーな作品っていうか、まあ、同じような形で
人気のある SF 映画はないかっていう見方ができます。でそうすると、まあ、バックトゥーザフューチャーとかターミネーターとかエイリアン、スタートレック、あ、エイリアン2個入っちゃった。そうだな、じゃあ、ブレードランナーとかですね。まあ、こういうふうに発生させていくことができるっていう形ですね。なんで、まあ、例えばこれはスターウォーズを例えに出しましたけど、そのスターウォーズを見つけたら、それをどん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 追求していってほしいんですよね。まあ、例えばリサーチでめちゃくちゃ売れてるスターウォーズの商品があったら、そのスターウォーズをどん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 追求していってほしいって形なんですよね。でこれ別にスターウォーズじゃなくても全然大丈夫なんで、他に、まあ、例えば一番最初に見つかった商品が、まあ、ターミネーターだったとしたら、ここをターミネーターに入れ替えるだけですね。でターミネーターはなぜ人気があるのかとか、一作だけなのかシリーズだけなのかって、今はまだちょうど映画でやってますよね、最新作の。でまあ同じジャンルなんで、で監督はちょっとパッとは分かんないですけどという形で、まあ、ここを、まあ、他のに入れ替えれば、でこれ別に同じ SF とかスターウォーズじゃなくても、まあ、例えば今ここにワンピースの絵が飾ってあるんですけど、これ別にワンピースでも大丈夫なんですね。ここワンピースに持ってきたらなぜ人気あるのかって、まあそのルフィとかゾロとかサンジとか、まあ、魅力のあるキャラクターがナミとかいっぱいいる。でまあシリーズ映画もやっている。でまあ作者の作品はまだワンピースだけかな。でまあこれジャンルで言うと、まあその漫画とかアニメっていうジャンルにもなるし、まあそのそうだな、ワンピースが何で連載してるのかっていうと、まあその週刊少年ジャンプっていう、週刊誌で連載していると、まあそこからもリサーチすることができるっていう、まあここの入り口を変えるのは変えることはいくらでもできるっていう形ですね。でここのメインに持ってきた自分がここにはめ込みたい商材をどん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 追求していくっていう形ですね。まあそうすることで、まあスターウォーズからでも全然利益の出る商品っていうのはいっぱい見つかるはずなんで、まあ実際僕も結構売ってるんでスターウォーズの商品っていうのは。であとはその見つけた商品に、そうだな、まあ、例えば、まあ、今日、まあ、さっき、まあ、圭介さんに見てもらったんですけど、まあ、僕が持ってきた、まあ、いつもパソコン入れるのに使ってるんですけど、そうか、これも大事ですね。これめっちゃ利益出るポイントかな。メーカーや企業とのコラボ、タイアップ商品がないかっていう形ですね。これは結構いいかもしれないですね。で、まあ一応今回僕が、まあ、たまたまなんですけど持ってきた、まあいつも使ってる、まあ、リュックサックなんですけど、まあ、それはスターウォーズと、まあ、ニクソンっていう、メーカーのコラボのリュックなんですよね。で、利益が出る商品のポイントっていうのは、そうですね、まあ2つあって、でまあ1つっていうのは、まあそのスターウォーズっていうのを見つけたら、そのスターウォーズの周辺を探ってても、まあ薄利の商品が結構出てくると思うんですよね。まあ、ポイントっていうのは、そのドメジャーなところ、メジャーなところから1歩も2歩も深く入ったところに利益が出る商品っていうのがあります。だからまあスターウォーズで言ったら、スターウォーズダースベイダーで止まっちゃうと、まあちょっとまあやっぱり結構メジャーなところなんで、まあそんなに利益出る商品見つけるの難しいかなと思うんですけど、じゃそのダースベイダーをもう一つ深く入っていくと利益の出る商品っていうのが多いですね。でもうでそれを意識して、でもう一個のポイントっていうのは、
まあ、これ今コラボって書きましたけど、まあ、コラボとか限定とか、まあ、これ限定ってよくあれですよね、リサーチで使うと思うんですけど、まあ、要は、まあ、例えばスターウォーズで、まあ、僕のカバンの例えで言うと、まあ、僕も最初今使ってるカバンはあの転売目的で買ったカバンなんで、まあ、3つ買って、まあ、2つ売って1個使ってるって形なんですけど、まあ、まあ人気のあるスターウォーズとそのコラボしてるメーカーの人気とかもよるんですけど、まあ、ニクソンとまあまあ結構大きいメーカーなんで、ニクソンがコラボして、でかつそれ限定商品だったんですよ。数量限定で、もう決められた数しか売ってない、まあ、要は希少価値が高いわけですよね。まあ、こういうふうに売れる要素っていうのは1個2個3個って、まあ、重なれば重なるほど、まあ、利益率っていうのは、まあ、それに比例して上がっていく可能あのケースが非常に多いです。コラボ商品でも、まあ、ずっと、まあ、コラボ商品って結構いいんですけど、まあ、だったらコラボ商品でも、まあ、ずっと生産されてずっとどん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 数が出てるようだと、やっぱり最初の飛びつきはいいかもしれないですけど、まあ、だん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 、まあ、ライバルも多くなって薄利になっていくと、まあ、その付加価値の要素が追加されれば追加されるほど、その利益率っていうのはまあ非常に高く見込めることが、多いという形ですね、うん、なんでまずはその最初リサーチで見つけて、あ、これはどうかなっていう商品が見つかったら、まあ、とことん追求していくっていう形ですね。で、まあ、もしなんですけど、まあ、今日はスターウォーズって、まあ、比較的、まあ、ていうかめちゃくちゃメジャーなところで出したんですけど、まあ、これ、まあ、要は僕がスターウォーズを好きだから、まあ、こういう風に深掘りができたんじゃないかってひょっとしたら思うかもしれないんですけど、まあ、もしこれスターウォーズに全然興味がなかった場合の深掘りの仕方なんですけど、まあ、これは例えばなんですけど、まあ、めちゃくちゃ人気ありますよね、スターウォーズって。スターウォーズなぜ人気とか、まあ、そういう風にググっていくと、まあ、スターウォーズってこういう理由だから人気があるよとか、まあ、スターウォーズが人気が出る要素ベストなんとかとか、まあ、すぐ他にブログで書いてる人がいっぱい出てくるんで、まあ、そういう情報をもとに、あ、ハンソロってスピンオフの作品あるんだとか、あ、これ一作じゃないんだ、シリーズものなんだとか、じゃあどんな人が作ってんだろうとか、スターウォーズってどんな映画なのって、 SF 映画、 SF 映画って他にどういうのあるのっていうふうに、まあ、本当に Google でどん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 調べると掘っていくことができますね。だまあ別に自分が興味がある商品じゃなくても深掘りは全然できると、うん、まあ、ただまあちょっと好きなやつの方が深掘りはしてて楽しいっていうのはありますけどね、うん、うん、うん、まあ、ちなみに僕もこの辺は全部リサーチしてますけどね、うん、うん、じゃあまあこういう派生できそうな、まあ、スターウォーズとかというものであれば、はい、こういう形でやっていくと、うん、より専門化しやすい、そうですね、はい、ということですかね、うん、うん、ダース・ベイダーとかも、まあ、普通にそのままリサーチすると多分もう SH フィギュアとかその辺がバーって上の方に出てくると思うんですけど、はい、うん、そこをもっともっと掘っていくっていう感じですね。そこを掘っていく、はい、ダース・ベイダーを掘っていく、うん、なぜダース・ベイダー人気あるのかああ、はあ、見てあ、実んダース・ベイダーじゃあなんで2キャラありますかまあそうですね、まあ、うん、まあ、ダース・ベイダーで掘っていくと、まあ、掘っていくっていうか、まあ、その入り口が何の商品かにもよると思うんですけど、はい、まあ前回のリサーチのあれを見ていただいたらかもしれないんですけど、まあ、フィギュアが人気があるとしますよね。そのリサーチの時って、まあ、結構大事なのが、
過去現在未来を見ていくっていう、うん、うん、これはまあ一つポイントかなと思いますね、うん、まあ、要はスター・ウォーズってめっちゃ歴史のある、まあ、本当僕が生まれる前からやってたのかな、はい、ぐらいの映画なんで、まあ、その商品の歴史があればあるほどっていうのもあるんですけど、まあ、ダース・ベイダーフィギュアで今利益出る商品ない、そしたら過去なんかないのかとか、まあ、これから出るものがないのかっていう、その過去現在未来を見ていくと絶対どっかに利益出る商品あるんで、うん、まあ、これがまあ一つこのフィギュアからもう一段深く入ったところっていう形ですね、うんうん、でまあ他にも、うん、そうだな、まあ、これはあれか、まあ、そのダース・ベイダーのフィギュア以外の商品が人気あるのないかっていうのも、うん、その深掘りの一つになりますね、まあ、そのダース・ベイダーのフィギュアから入って、まあ、そうだな、ダース・ベイダーの人気のある商品と思いつくのだと、あ、ダース・ベイダーの仮面とかありましたね、はい、あれ何個か売りました、はい、仮面とかあとライトセーバーとか、ああ、はいはい、はい、で今度そこまで掘れたらライトセーバーからまた戻ってくるわけですよ、まあそれ知らなかったらまたググるって一手もあるんですけど、じゃあライトセーバー使うやつ誰なんだっていうと、これルークもライトセーバー使うんですけど、ただダース・ベイダーとは違うライトセーバーなんですよね、うん、あとカイロ・レンもちょっとオリジナリティのあるっていうか、うん、ライトセーバーだから、ライトセーバー、ダース・ベイダーのライトセーバーで需要がありそうだったら今度またこっち戻ってきて他の人のライトセーバーいけるんじゃないかとか、うん、で仮面ダース・ベイダー以外に、まあ、カイロ・レンも今回被ってますけど、まあ、カイロ・レンのも確かありましたよね、はい、ありましたね、で、まあ、そのダース・ベイダーの仮面売れてるんだったらカイロ・レンの仮面も売れてるんじゃないかとか、うん、まあ、そういうふうにもうここぐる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 回るだけで結構商品見つかりますね、うん、R2D2 が人気がある、まあ、なぜかっていうとこれ、うん、R2D2 ってロボットですよね、かわいいロボット、はい、まあ、僕も大好きなんですけど、はい、うん、で大体なんですけど、まあ、多いパターンとしてはこの R2D2、 これまあちょっと好きだからっていうのもあるかもしれないですけど、まあ、これ知らなかったらまたググれば出てくるんですけどね、まあ、なんとなくこの立ち位置が一緒の BB-8 も R2D2 と同じような商品ないのかとか、ここはちょっと、うんうんうん、まあ、同じロボットだったらまあ C3PO とかもロボットなんで、うん、まあ、で R2D2 も一緒ですね、何かの商品に入ったら、まあ、なんで R2D2 に人気あるんだろうとか、関連商品ないのかなとか、うん、うん、可愛いから R2D2 可愛いから、うん、コインバッグとかありますよね、うん、ありますね、はい、あれも人気ありますもんね、まあ、ダース・ベイダーのコインバッグは売れなさそうそうですね、うん、ちょっとね、質問が、はい、深掘りでの未来とはどういうことでしょうか。あ、未来っていうのはこれから出る商品ですね、うんうんうん、予約商品みたいな感じかな、過去現在未来の、未来になったのはこれから出る予定とか、はいはい、ですね、うん、うん、派生させた場合、例えばスター・ウォーズとダース・ベイダーを eBay のソールドで検索してみるということですか、それとも国内で検索してみてどんどん出してみるということですか。まあ、あ、そうか、まあ、これ今回スター・ウォーズで例えたんですけど、大前提としては1個目のここに入れるワードは自分でリサーチで見つけなきゃいけないということですね。で今回は自分でリサーチしたらスター・ウォーズが出てきたっていう形で、じゃあスター・ウォーズって深掘りできないかなっていう形なんで、うん、まあ、ここに入れるワード自体は自分でリサーチした商品を入れるっていうイメージになります。うんうん、うん、派生させた場合、例えばスター・ウォーズとダース・ベイダーを eBay のソールドで検索してみる、うん、ス
ターウォーズとダースベイダーをイーベのソウルとランド検索してもうそれって要はそのなんていうんですかね、もう今回僕の要は例えであれしてるんですけど、スターウォーズっていう例えでやってるんですけど、はい、もうそれだとスターウォーズでやる前提の話になっちゃってるんで、まあ別にスターウォーズでやっても利益出る商品見つかると思うんですけど、要はここのスターウォーズに入れるワードは自分で、だからここに1個目に入れるワードっていうのは自分でリサーチしてきた商品で、うん、まあ気になる、これ深掘りできるんじゃないかっていう商品をここに入れるっていう形ですね。うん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 、これをこのまま使うんじゃなくて、うん、まあ使っても出ると思うんですけど、うんうんうん、そうですね、うん、まあそれいろいろありますよね、まあ、うん、映画でもアニメでも、まあ、ワンピースでもいいと思いますけど、うん、もっとコアなところというか、うん、コアでもないのかな、うん、まあアイドルグループだったりとか、そうですね、うん、うん、アイドルグループなんであれば、じゃあそのアイドルグループをプロデュースしてる人の他のグループを見るとか、そうですね、うん、そうだな、ちょっと僕も、まあ人気のあるとこで言う BTS とか TWICE とかで入ったら、うんうん、まあ TWICE とかで入ったら、まあ TWICE ってなんかめっちゃ売れてんなってリサーチで入ったら、うん、じゃそのメンバーの中で人気あるのは誰何なのか、うん、で売れてる商品何なのか、うん、でこれシリーズじゃないんですけど、うん、まあその TWICE って韓国のアーティストなんで、うん、はい、まず他に韓国のアーティストで売れてる人いないのかなとか、うんうん、まあ、ちょっとプロデューサーとかは分かんないんですけど、まあ、そういう配給元とかもそういうの、うん、で TWICE なんかでコラボしてないのかなとか、うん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 、でジャンルアイドルだから、じゃあ他にアイドルってどんな人が売れてるのかなっていう、うんうん、まあ、アイドルミュージシャンかな、うん、どんなっていう形ですかね、うんうんうん、まあ、だからこれはここに入れるワードさえ変えれば何でも当てはまれる形ですね、うんうんうん、そうですね、うん、まあ、ちょうど実例が実例になるか分かんないですけど、なんですかそれ、これ多分、セクシー女優の人のトレーディングカードなんですけど、これがすごい売れてて、はい、で監視してって復活したんで仕入れたんですけど、うん、このなんか日本のセクシー女優のこのトレーディングカードシリーズで売れてるんですよね。うん、うん、確かに。じゃあこれこのまああやみなんとかって人のが売れてたら、まあ他の人のもそうですね。それここに持ってくることもできますね。うんうん、まあまあこれはた結構簡単な発生ではありますけど、うん、そうですね。うんうん、うん、そうですね、ちょっとぼーっと話しちゃったかな、うん、うん、これ亀さんはもう結構こういう感じでのリサーチがメインというか、うん、まあ、いやでもまあ基本的には王道リサーチですね、僕がやってるのは、うんうん、で、まあ、見ていって面白そうだなっていうのをここに当てはめるっていう感じですかね、うんうんうん、あ、ここ盲点だったなっていうのは、うんうん、もう一気に周りは、うん、まあ、最初はザック・ブラン見てってその下で派生できそうなもの、うんうん、まあもう多分あんまりそんな、まあでもまだあるんだろうと思うんですけど、はい、まあ、その周辺をあんまり見てなかったなってそんなにないと思うんですよね、うん、松葉さん、派生させていく際はその商品について毎回ソールドを見ますか、要は、うん、まあこう派生させていって、はい、いろんな商品が見つかったと、はい、それはテラピークで落札頻度がなくても出すのか、うん、っていうとこですかね。あ、まあそのリミットとかにもよるかもしれないですね。まあ僕はこれでダース・ベイダー例えば仮面が売れてたとして、
でカイロレンの仮面でライバルがいなかったら出しますね。なるほど、うん、ああはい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 、あ売れてなくてもそうですね、うんうん、それは外注さんに任してるんですか。任せ、まあ、その出品自体は任しちゃってるんで、うん、まあ、なんですけど、ああ、うん、じゃあまあ知れ元の URL を送って、外注さんに送って、はいはい、うん、ただそうですね、見たことないっていうかそういうのだったら、まあ、一応結構自分で見ますよね周りは、うん、僕は正直そういうのはあんまやってなくて、はい、あくまで落札頻度、うん、ああ落札履歴がある商品、うん、でもしやるんであればこう特定のジャンルのやつを、まあ、例えば鉄瓶であれば、あ、鉄瓶をもう、頻度関係、落札いい別されてるかどうかとか関係なく、うん、あ、何かのシリーズをバーッと出してください、何かのブランドのやつをバーッと出してくださいって感じであるんですけど、うん、まあ、その国内の需要とかもちょっと見ますけどね、まあ、例えば、うん、ダース・ベイダーの仮面 eBay で見つけて売れてると、でダース・ベイダーの仮面の仕入れ元を見たら、まあなんだろうな、結構メルカリとかで見ると このカイロレンの仮面一緒に出てくることとかって結構ないですか。メルカリとかを見ていくと、そのダース・ベイダーの仮面の仕入れ元を探せるじゃないですか。はいはい、はい、ありますね、はいはいはい、でまあそういう時に、まあ、その派生させた商品が、例えばこれ、例えばでいうとこれカイロレンの仮面が、まあ、その eBay ではソールドなくても国内でもめっちゃ売れてて、うん、もう残り少ないとか、うん、まあ、今現在出てないとか、うん、でまあ、その入手が困難な状況になってたら、まあ、そうですね、まあ、気には しますね、まあ、やっぱ国内の需要がある商品って海外でも人気あるケースが多いんで、うん、まあ、逆リサーチ的な、そうですね、はい、はいはい、うん、なるほど。深掘り途中で全く関係ない他に気になるワードが出てきた場合はどうでしょうか。そっちには行かず大元のキーワードに沿ってさらに深掘りしていく方がいいですか。あー、なるほど。まあこれは圭介さんも言ってますよね。例えば こっちとか全然関係ないじゃないですか。スターウォーズの深掘りしてるのに、うん、スターウォーズから入ってもうターミネーターとか、うん、に行っちゃうわけですよ、うん、でその場合は一回ターミネーターをの何ていうんですか、見つけたらタブで避けといてっていうか、うん、うんです、うん、メモでもいいんですけど、うんうん、まあタブでこのタブをやっといて、でもう一回こっち戻るっていう、うん、まあ要は本筋を基本的にはどんどんやっていくんですけど、うん、派生で見つかったものに関してはまあ、要は避けといて、後でもう一回そこをしっかり見るっていう感じですね、うん、こういう、まあ、スターウォーズを見ていく中で、こういうのも出てきたと、はい、ただまあこれは Excel なりスプレッドシートなり、あ、そうですね、はい、まあ、キーワードを入れといて、はい、後から見ていく、そうですね、派生で見つかりすぎちゃってなんかもうなんだろう、どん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 いっちゃうと商品いっぱい見つかっちゃって、なんていうんですか、どっかがおろそかになっちゃうことってあるじゃないですか。あ、やべえ、今日も全部出品できるかなみたいな感じで、はい、あれもあるこれもあるみたいな感じになっちゃって、うん、どっかがおろそかになっちゃうとそれすごくもったいないんで、うん、おろそかになった部分のどっかにすごい利益取れる商品あるかもしれないんで、やっぱり基本は一個一個びっちり見ていくっていうのが基本ですね、うんうん、だからまあそれで派生で見つかったらそれはタブで避けといて、その本筋をしっかりリサーチしていくっていう、うんうん、要はまあ、あの深く深く入り込んでいけばいくほど、はい、うまい商品は眠ってるから、はい、そこはもう、まあ、スターウォーズでがっつりちょっと調べようと思ったらもうとことん調べていく、はい、うん、気になるのあったらタブで避けとく、まあ、もしくはエクセルとかで、うん、あの管理しとくって感じですね、うんうんうん、でその気になったのを次のスターウォーズが終わったらもう一気にまた、うん、ほっとくっていう感じですね、うんうんうん、そうですね、うんうん、まあこれはワンシングですよね、一点集中、はいはい、マルチタスクになっちゃうけど、はいはいはい、うん、
ちょっと今パッと、はい思いつかないですけど、はい、まあこういう派生、はいで商品を見つけていくっていうところも、もしかしたら外注化できそうかもしれないですね。あ、うん、確かに派生を外注化はあんまり考えたことなかったかな。そうですね、うん、特にというか、あ、まあ僕これ今は実践してないんで、昔はなんか海外の情報サイトというか海外で商品が流行ってるサイトとか見てたんですけど、うんうんうん、そういうサイトを、はい見て、うん翻訳してくれる外注さんとかを雇って、うん、そこから情報を得てもいいかもしれないですしね、まあ、日本製のものであればってことですかね、うん、ワンピースとか、差し支えなければ、あ、これはちょっと、今回の派生の部分とは違うんですが、うん、差し支えなければ亀さんの、直近 3ヶ月の出品数、売れた個数、月量し、これはまあパッとは出ないでしょうね。そうですね、まあ、月利、まあ亀さん今ね、情報発信を、はいかなりガツガツやってますんで、はいはい、月利に関しては今、何月だ、11月か11、19、8ってことかな。先月はあんま良くなかったですね。で先月はいくらぐらいだろう、70ちょっとぐらいですか、今はどんどん動画を溜め込んでいってる状態ですもんね、はい、全体の出品数、これもまあ、あんまり細かく話すとあれだと思うんですけど、まあ、1万前後ぐらいですかね、まあ、その辺で結構取り下げたり出品したり取り下げたり出品したりって結構、あれなんで100ぐらい、100、まあ、1000はあれかもしれないですけど、まあ、結構出品数がすぐ変わっちゃうんであれなんですけど、もうこういう、まあ、派生の仕方で、はい、まあ、今回スターウォーズを例に出して話していただきましたけれども、はい、今までこういうやり方でやってきた、まあ、映画だったり、はい、まあ、ここら辺とかもそうですけど、はい、アニメとか、はい、もうだいぶもう多いんですか。そうですね、多いですね、特にアニメ系とかそういうのはやっぱ映画とか自分が好きなのもあるんで結構やると面白いですよね、この派生は、まあ、実際僕これはそんな集中してやってないというか、はい、ほぼやってないんで、はい、こういうやり方ですね、はい、とことん派生を繰り返していくっていうのは、やってないですけど、だから、単純に気になるんですけど、はい、やっぱりこの手法を実践し始めてから、はい、利益は上がってきました。そうですね、まあ上がってきてるし、上がってきてるっていうかもう結構前からやってるんで、それを入れたタイミングで上がったかっていうのはちょっと分かんないですけど、まあでも売れてる。そうですね、売れてる、はい、なるほどなるほど、そうですよね。まあでも、まあ考え方というか、まあ最初本当僕もオードリサーチ結構泥臭くやってたんで、まあ、正直僕この辺とかは全部それで見つけたっていう感じなんですけど、後から振り返ってみてそういう考え方した方がもっとすぐ見つかったなっていうのはありますね。そうですね、うん、特に旬なものはこれ取り入れた方がいいですよ ね、 そうですね、はい、スターウォーズとか、まあ今旬ですよね、はい、だし、まあ他もいろいろあるとは思いますけど、だから、まあ、圭介さんもそうだと思いますし、僕も、まあ、リサーチ、まあ、そこそこやってるんでやっぱリサーチは、はいはい、その目新しい商品探すの結構大変じゃないですか、うん、あ、まあ絶対にあどっかで見たことあるなとか、うんうん、まあいっぱいあるんですけどね、新しい商品、うん、なんか、まあ、この商品あるんだっていうのはいま、うん、だにあるんですけど、
やっぱそうなんで、やっぱ少し周りもガッて探らないと、うん、うん、まあなかなか出てこない時とかありますね。まあだから全然リサーチの、まあ要は波あるじゃないですか、いい時と良くない時、うん、良くない時とかにこれやるとちょっと気晴らしになるというか、ああ確かにそれはありますね、そうですね、うんうん、まあ僕自身も最初輸入やった時は、はい、本当自分自身が好きな、はい、はい、めっちゃハマってた商材を扱って、うん、そう、うん、あの時はめっちゃ深掘りっていうかこういう派生やってましたね、うんうん、だからできればね、うん、好きなものがでこういうやり方できればいいですけどね、うんうん、でまあその好きなものを深掘りしていくのは比較的簡単だと思うんですよね、はい、うん、だからまあやるのであればその興味のないものっていう言い方も変ですけど、自分があんまり知らない商品の深掘りをした方が、うんうんうん、まあ、自分が知らない商品、あ、こんなのあるんだっていうのに当たってリサーチがはかどるっていうのに なる可能性は高いと思いますね。もう好きなのって多分もう一回自分で見てると思うんで、追求して、うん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 、ですね、うんうんうん、ちょっとトイレに、はい、コンバージョン率はどれくらい目安にされる、ライバル不在の場合は、まあ、他の商品に比べたら見る頻度は少ないですね、まあ、その自分しか出品していない商品に関しては、まあ、そんなに価格商品、価格調整のは見ないですね、うん、まあそうですね、まあ、ただ、ウォッチがついてるかとか、まあ、そういうその出品してみての反響っていうのはチェックするようにはしてるんで、まあ、1週間に1度とかですかね、まあ、見たとしても、うん、コンバージョン率はどれくらい目安にしてますか、コンバージョン率は、うん、コンバージョン率は落札率です、ね、落札率か、うん、落札率どれくらい目安にしてますか、落札率はどれくらい目安にしてるか、それでのコンバージョン率はどれくらい目安にしてるか、コンバージョン率はどれくらい目安にしてるか、北さんですか、ああ派生でのコンバージョン率はどれくらいを目安にされておられますか、またライバル不在の派生商品も定期的にチェックなどされていますか、まあその基本的には、その直近のデータで2つ売れてる商品、まあ、そこは商計のその王道のリサーチの目安と一緒ですね。ただまあその深いところにある商品で、まあ、なかなか直近で2個売れてるかっていうのは、まあ、これ要はだから、うん、さっきその、eBay で誰も出品してない、うん、落札履歴もない商品も、うん、こうやってどんどん深掘りして派生していくことで見つかって、うん、それも出していくっていうことだったので、うん、その時に派生でのコンバージョン率はどれくらいを目安にされておられますかっていうとこなんですけど、すみません、ちょっと質問の意図が僕が汲み取れてなかったら申し訳ないんですけど、だからコンバージョン率は
全く意識しないってことですよね。そうですね、まあ、うんうん、まあ、あと出品してみての反響とか、うん、国内でのその注目度とか、うん、そのあとは何だろう、派生して見つかった時のその、うん、ちょっとうまく言えないですけど、このライトセーバーも何個かのメーカーが出してるのがあって、うん、はい、まあ、そのメーカーによって熱い熱くないとか、うんうん、まあ、要はそのなんだろう、さっきの付加価値がプラス積み重なれば重なるほど高利益が見込めるっていうのにつながるんですけど、だからまあそこはちょっと多少リサーチの経験とかもあれなのかなと思うんですけど、まあ、例えば、うん、そのライトセーバーも熱いやつと熱くないやつがあって、まあ、そのいいメーカーのライトセーバーで、で結構昔のやつとかだったら、うん、あ、これ熱いんじゃないかってなるし、うん、まあ、そのなんだろう、なんて言ったらいいのかな、まあでも、例えばルークのライトセーバーが売れてなくても、その他のダース・ベイダーのライトセーバーが売れてたとか、そのまるっきり根拠のない出品は一応派生でもしてないんですよね。はい、ん、派生でも要はその商品自体にの売れた履歴がなくても、なんて言ったらいいのかな、売れるんじゃないかっていう根拠があるやつしか出してないっていう、それはその付加価値のプラスの重なりだったりとか、うん、そのまあこの辺限定とかそういうのは付加価値が重なってたりとか、まあ、その過去現在未来で何かいい反応があったりとか、うん、まあそのうまくこの辺が組み重なってるっていう、まあ、その、うんうん、要素を多くはらんでるやつしか出してないですね。もうまるっきり全然根拠のないやつは出さないってことです、うんうん、だからそうだな、例えばそうだな、なんて言ったらいいのかな、あの商品なんだっけ、あ、でもあれ直近売れてたか、まあとりあえずはでも国内のいいねの数が一つ、あ、そうですね、まあ、もちろんそれもありますし、うん、その市場で結構売れてるっていうのは、うん、あとはまあ、まあ、ちょっと前にあったのがこの R2D2 の限定の、はいはい、でもうほんとすごい昔のやつの、なんだっけな、ルームシアターじゃなくて、なんだっけな、ああ、ありました、はい、はい、ちょっと昔のやつ、うんうん、の商品があったんですけど、はい、でそれはそんなに eBay で言ったら売れてなかったんですけど、本当過去に2個ぐらい、ただやっぱいける要素が、いけそうな要素が結構重なってたんですよね、限定だしヴィンテージもの で、あと、まあ、そのなんていうんですか、もう国内ではめっちゃ売れてたっていうか、出るたびにちゃんと売れてるっていう、うん、感じで結構高額だったんですけど、でまあ eBay に出品してる人も少ない、そうですね、少なかったんでってなったら、うん、必然的に eBay の落札数も少なくなりますからね、うん、そうですね、うん、物がないんで、まあ、そんな1個ぐらいしか売れてなかったんですけど、うん、ただまあ
その分価格乗せて出して売れたら、うん、高利益だなって形で出しましたけど、うんうん、さっきの R2D2 のゴミ箱とか何種類かって僕出してましたけど、うん、昔は、国内の価格安かって、ああそうですね、うん、在庫もあったんですけど、今は品切れ、そうですね、それあと国内高くなっちゃいましたね。あれはもう監視していく、うん、ただ、今僕むっちゃ高額で出してるんですよ、はい、うん、高額で、うんうん、そしたら、まあ問い合わせとかは安くならないかとか来るんで、うんうん、そういうのは監視していって、うんうん、国内をだからなんていうんですかね、これはその派生させてまあ、いけそうなもの出品しましょうっていうよりはそのリサーチで行き詰まらないようにこういう考え方を持っておこうっていう感じですね。だからあくまで王道のリサーチありきなんですよね、うんうん、そのしっちゃかめっちゃかいろんなとこ散らして考えようっていうんじゃなくて、うん、その王道リサーチをやっぱ軸にして、うん、でそのやっぱリサーチって詰まる時があるんでどうしても、うん、そういった時に考え方としてじゃあその周りを見れないかっていう、うんうん、その追求した考え方ですね、うん、でもやっぱその掘っていくとやっぱ利益になる商材っていうのは結構多いですね。でそれはでも別に王道リサーチでも見つけることできるんで、中盤かと Java とハットは大好きです。で、まあ、このあ北さんの派生商品も定期的に再生チェックされてますかというのは答えましたか。あ、はい、うん、じゃあ次、松葉さんありがとうございます。私は中盤かと、Java the Hat は大好きです。このリサーチ方法だとマイナーのものよりメジャーなものの方が向いているということでしょうか。中盤かってちょっと全然似てないですけど、えあのハンソロの相棒というか、あ僕ちょっとあんまストーンズ遠いんであそうなんですね、はい、大好きです。このリサーチ方法だとマイナーなものよりメジャーなものの方が向いているということでしょうか。チューバカとジャバザハットはメジャーなキャラなんですか。まあそのスター・ウォーズだけで言うともうキャラがいっぱいいすぎるんで、はい、まあ、そのもう一段マニアックなキャラっていうか感じですかね。ここはまあドメジャーなところなんですけど、うん、もう一段マニアックなキャラっていう形で、だから、うん、入り口はメジャーとかでもいいと思うんですよね。うん、うん、だからまあ別に基本的にはメジャーな商品でもマイナーな商品でも一緒ですね。うん、うん、マイナーの方がやっぱり見つかりにくいっていうのはありますけど、うん、うん、この秋より全く、あ、これはちょっと後で回答しましょうか。はい、最初にあの今回のこの派生の、はい、に関しての質問だけ回答させていただいて、はい、後で、まあ、ザックバランな質問回答ちょっとだけ時間取って、はい、北さん、分かりづらい質問してすみません。なるべく根拠を多く持って派生商品を出すということですね。はい、ですね。なぜ人気スターウォーズなどの検索で派生ネタを探、まあ、スターウォーズなどの検索で派生ネタを探すとき、いくつくらいのブログやランキングサイトを見たりしますか。うん、そのなんだろうな、まあスターウォーズにもし興味がない人はググって調べることもできますよっていうあれをお話をさせていただいたんで、その、うん、まあ一応なんですけど、まあその、まあ、もしスターウォーズ興味ない方いないかな、 いるんじゃないかなと思って
一応そうですね、まあ、事前にあのスターウォーズなぜ人気ってググってちょっと調べてみたんですけど、はい、まあ、そうですね、1個か2個見れば、まあ、結構ネタは出てくるかなと思いますね、うんうん、まあ、まあそのサイトとかにもよると思うんですけどね、どういう特集をしているのかとかにもよると思うんですけど、うん、うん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 、まあなぜって思うことっていうのは結構大事かなと思いますね、うん、まあ、結構それは昔から意識してて、であと eBay のアンテナを常に立てておくっていうことをですね、うんうん、だ例えば、まあ、僕映画好きなんですけど、はい、まあアニメちょこちょこアニメも見るんですけど、まあ、すごい覚えてるのは、はい、いつぐらいだろう、まあ、結構もうほんと何年も前ですよね、うん、なんか「軽音」っていうアニメが、うん、まあ、めちゃくちゃ興行収入すごい、うん、が良くてニュースになってたんですよ。でニュースになるくらい興行収入がいいっていうあのニュースが、まあ、その僕が見てそのニュースを見てて、そのニュースが取り上げられてて、うん、でそのまああんまり軽音にっていうアニメに興味はなかったんですけど、うん、ただそのまあ興行収入がいいってことはそれだけ多くの人が見てるっていうことなんで、まあどんなアニメかなと思って、まあ、全部見ましたね、うんうん、だそういうまあ別にアニメとかそういうの全部見る必要はなかったと思うんですけど、まあ、そういうところからググって調べてみたりとかっていうのはうんいいかもしれないですね、うんうん、で軽音じゃあちょっと eBay 見てみようかなって、うん、eBay のアンテナも立ててたりとか、うん、でまあ軽音だったら、まあ、同じアニメの制作会社で何かいいのないかなって見てみたりとか、うんうん、で入り口はもう本当興味で入っちゃってもいいと思うんですよね、うん、まあ、リサーチの種を常に探すっていうか、うんうん、まあ、この秋より全く売れません。あ、それは、うん、ちょっとサファーを、はい、
神さん。はい、ではね、ザックバランに質問いただければと思います。すいません、ミックスクローバーさん、この秋より全く売れません。出品商品も全く見られていないようです。 eBay で何が変わったのでしょうか。まずアカウントを、問題ないかっていうところを確認してください。サービスマトリックス、あれさ名称サービスマトリックスで合ってましたっけ。合ってますね。うん、と、まあ普通に、ベロになってないかとか、で、あれですね、サービスマトリックスの何パーセント、まあベリーハイになったら、4% のね、手数料が加算されるっていうのは今もそうですよね。はい、うん、っていうのもありますし、検索順位も落ちるのかな確か、うんうん、っていうのもあるんで、手数料ですね、うん、eBay で何か変わったのでしょうかっていうのは、うん、まあやるべきこととしてはそのアカウントの部分ですよね。うん、あとは、まあこういう時って、内部的要因なのか外部的要因なのかを探っていく必要があって、内部的要因っていうのは今言ったアカウントに問題がないかとかですね、で外部的要因としては誰かに追っかけられていないか、うん、ですね、ミックスクローバーさんの商品を丸コピされて誰かに追っかけられていないかとか、っていうところが外部的要因になりますので、まず内部的なのか外部的なのかっていうところを、まあ、あの eBay のトラフィックデータとか見ながら判断して原因は 何のかっていうのを突き詰めていく感じがいいかと思います。うん、はい、で、ジョニーさん、ジョニー・ライデンさん、ジョニー・ライデン・アルツーさん、ケイスケさんに利益計算表のことでお聞きしたいことがありますが、ここで質問など、はい、どうぞ。ちょっと遅れなんですかね。うん、ですね。しないといけないんですけれども、まずそのレートの自動取得の部分が、コンサル生の方向けの計算表も改良させていただいたんですけれども、一般に公開させていただいている、方がまだ、修正が追いついてないので、そのレートの自動取得の部分に関しては早めに、
こちらで改善して改めて LINE アット、為替ジョニーさん、為替のデータを更新すると、あ、そうですね、それがすいません、ちょっとね、一般に公開させていただいている方はまだ修正追いついてないので、今週中には修正して、LINE アットでお知らせします。はい、うん、ちょっと対応が遅くなり申し訳ありません。うん、そう、そのレートをね、取得している大元の、まあ、データの仕様が変わってしまったので、そこのリンクをねまた変える必要があるんですよね。うん、そこは対応します。あ、設定ではないです。あの、単純に、レートをこう引っ張ってきていた大元のところの仕様が変わったためです。うん、なのでちょっとその対応が終わるまでは普通に手入力でレートを入れてもらえればいいかなと思います。あ、はい、現時点は、うん、ちょっと仕様変更があったため更新されません。でも今週中をめどに、はい、元通りちゃんと自動でレートを引っ張ってくるように修正したものを共有します。 LINE アットなどでお知らせします。はい、手打ちで打ち直せば機能します。うん、さっきの、ミックスクローバーさんのことに関しては、うん、僕が話した以外で何か補足というか、うん、亀さんからありますか。まあ、この時期はやっぱこれから売れてくると思うんで、うん、うん、まあ人によるかもしれないですけど、僕も10月は結構売り上げ落ちたんで、うん、まあ、これからまあ10月売り上げ落ちましたけど、まあ、今月頭ぐらいからやっぱ売り上げ戻ってきてるんで、うんうん、やっぱ売れない時、まあ、そのアカウントとかに状態異常がなければまあ苦しいですけど、売れない時は結構やっぱしっかりリサーチして、その時ほど出品数増やしていくっていうのは、うん、まあ、価格調整とかと並行してそれやっていくのは大事かなと思いますね。うん、うん、そうですね、うん、ただちょっと、今日の朝メルマガ流したんですけれども、うん、追い込む時期としては本当今なので、うん、だからもうこれから新しいことを外注化するっていうのはやめた方がいいです。うん、マニュアル作って教育して、っていうところに時間をかけるよりは、ミックスクローバーさん自身でどんどんリサーチ出品重ねていった方がいいですですね。で、トランザクションディフェクトレートが1というのが問題、ミックスクローバーさん、うん、いや、あれ、あっちですね、ベロス、ベローとかスタンダードと、ん？真ん中スタンダードでしたっけ？うん、か、あと、トップレベルセラーとか、そこですね、まあ、ベロースタンダードとかになってないかっていうことですよね。うん、まあ、ディフェクトも1個ついただけでいきなりベローになるわけではないんで、うん、
トランザクションディレクトレートが 2% を超えたらでしたっけ。ベローになるのは 0.03 とかじゃなくて、それはあれか、まあ、その分母によるんですよね。でもまあ1個だけじゃ多分、うん、まあ分母に、うんうん、いきなりはなんないと思いますけどね、うん、まあ取引数が少ないともしかしたら1個でもなっちゃうかもしれないですね、うん、そうですね、うん、セラーパフォーマンスですね、時たまトラッキングナンバーをつける発送のオプションを出品され、トラッキングナンバーをつける発送のオプションを出品されている方を見かけるのですが、この出品は規約違反にはならないのでしょうか。あっちってことですかね、なんか EMS とかを売ってる人がいるってことですかね。ああ、はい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 、うん、どうなんですかね、あれどういうことなんですかね。送料設定をしてないで、基本はフリーシッピングにしといて、うん、EMS とかで出品するようだったらそっちも買ってくださいっていうことですかね、あれは。うん、どうなんですかね、手数料とかかかるんで、うん、普通にペーパルから請求した方がいいじゃないですかね、うんうん、それも販売件数に入るんですかね、 EMS それを狙ってんのかな。うん、販売件数には入るでしょうけど、うん、トラッキングナンバーは重複しますよね。うん、うん、うん、ちょっとそれは確認してですね、うん、でもちょっと印象的にはなんかあんま良くないような気がします、うん、確かにどういう意図でやってるのかな、うん、まあ一番いいのはちゃんとあのシッピングポリシーを、うん、あのね、細かく作るというか、ね、地域ごとにちゃんと送料設定していく、うんうん、していけばそういうことにはならないんで、うん、ね、まあミックスクローバーさん、うん、いや、もうね、追い込む時期は今です、うん、ほんと燃え尽き症候群になるぐらいでいいと思うんで、もうホリデー本番ですからね、ガンガンやっていきましょう。はい、というところでここら辺で終了しましょうかね。大丈夫ですか。はい、はい、では今日は視聴いただいてありがとうございました。ありがとうございました、はい、まあ、あと一つちょっと報告的なところなんですけれども、ですね、今週中に、ホリデーで売り上げを上げるための波乗りリサーチノウハウというものを亀さんからプレゼントいただきます。
うん、こちらに関してはですね、僕の LINE メルマガ動画でお知らせさせていただきます。でまあ実際その波乗りリサーチですね、まあ、このホリデーの勢いに乗って、まあ、波に乗って、はい、行こうと、うん、まあ、ホリデーに特化したリサーチ方法ですね、はい、まあ、僕も見せてもらいまして、まあ、非常に理にかなった、リサーチノウハウです、うん、まあ、そちらもぜひ楽しみにしてください。で、まあ、こちらは期間限定公開となりますので、まだ、登録されてない方はね、僕の LINE アットなどで、また報告いたしますので、うん、うん、まあ、登録されてない方は登録してもらえればなと思います。はい。っていう形ですね。はい。それでは、見ていただいてありがとうございました。ありがとうございました。はい。まあ、ホリデーに向けて頑張っていきましょう。お疲れ様です。お疲れ様です。